今週名車様も柳瀬さんおはようございます。寝てしまいました。にゃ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 。ひつりさん、柳瀬さん、こんにちは。川瀬さん、グッドアフタヌーン、Hello。I just woke up。Hello、川瀬さん、Hello、眠いです。何しようとしたんだっけ。にゃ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 。すごく疲れてるですね。寝起きなんですよ。寝起きなんだけですよ。じゃあそうか。体調悪くてメンタルも限界で羊ちゃんの配信ずっと待ってた。よかった柳瀬さん、呼んでくれていいんだよ。起きて配信してってまだちょっと寝てるんですけど、ちょっと水分補給を先にしましょう。それはご迷惑だからできないよ。いいんだよ。私のメンタル整えるためにも配信はしないといけないので、催促してください土日とかはさすがにできないけど。ポストしたっけ私。あれ忘れちゃうんだよね最近。してないね。してきます。いやなんか夢の中でも配信してたんだよ配信してて、おじいちゃんがなんかわしはこのために今日この配信を見ているのにやっておらぬぞって言って、なんか突然スーパーチャを投げてきたところで目が覚めたありえないんだけど、面と向かって
て面と向かって話してて、対面で話してて、なぜかそれでわしゃ投げておらんって言って見知らぬおじいちゃんね、見知らぬおじいちゃんがなんか今日配信に来たのはこのためじゃって言って、ショパーンとソパ茶を投げてきて、はっソパ茶だ目が覚めた。で違う、そんな話じゃない。じゃあコピーして、線明日はできないからやっとかないといけないなと思って、こんにちは、ふなり立ち寄りました。ことたかさんいらっしゃいませ。おはようございます。今日は何をお作りなのでしょうか。飯テロが来るぞ。気をつけろ、飯テロが来るぞ。うなぎときゅうりの巻き寿司作りながら高評価ポチ開発会ありがとうございます。キラキラさせていただきますね。キラキラありがとうございます。ことたかさん何でも作れるね。お寿司も作れるの素晴らしいですね。うなぎ好きなので私羨ましい。絶対美味しいやつだ。うなきゅうってやつかな。たくさん召し上がってくださいね。よいしょ。よいしょ。寒いな。妹の誕生日、今日誕生日なの？今日誕生日？ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear ことたかさんの妹さん。Happy birthday to you. お誕生日おめでとうございます。パチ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 しとこパチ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 。普段は作らないですよ。でも作れるのすごいよ。今日お誕生日の歌歌ったの2人目だわ。ごめんね、こんな寝起きで鼻ぐずぐずの状態で。そう。もったいない、ありがとう。いや、もったいなくない。全然もったいなくない。パチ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 。何らかのドリンクによって水分補給が行われたということ。私はそれを当てなければならないということだなってマリさんいらっしゃい。飲み物ってクイズの始まりだ。私がちゃんと起きるまでの間に当てられる間かじゃくじゃ当てられるかしら。滑舌迷子だ。お誕生日おめでとうございます。ことたかさんズリトルシスターさん。
おめでとうございます。コングラチュレーション。じゃあ、そんなことたかさんに私からプレゼント。メンバーシップ宝くじ当たれ。手まりさんにも当たれ。5人までにしか送れない。今度こそサントリーの天然水。違うよ。なぎさん当たったね。このさ、メンバーシップギフトはちゃんと名前で送れるんだね。名前で表示されるんだね。なぎは、ありがとうございます。当たらなかった。ことたかさんにも手まりさんにも当たらなかった。残念。よいしょ。また来年。また来年。あと今年まだ2ヶ月あるから、2ヶ月の間に当たるといいんだけど、来月いつやろうかなってちょっと迷って、ハッピーハロウィントリックアトリート。そうだ、ハロウィンだ、ハロウィンにしなきゃ。今日しかないんだ、ハロウィンは。ハロウィン。ちょっと待って、ハロウィン探してくる。ハロウィン。ハロウィン。ハロウィンってどうしたっけ？私、ハロウィンどこやった？ハロウィン。おそらく、これは、きっと、ないな。あれ？ハロウィン。私ハロウィン。去年のハロウィンのさ、あれ？ハロウィン。クリスマスは見当たるんだけどね、ハロウィンが見当たらない。ハロウィンセット。あれ？どこ行っちゃった？私の回避リストはイージスの盾プラスディフェンダープラスエルフノマントプラスメラジョペストプラスシラハドリ全部の石油だぞ。そんなにたくさんなの？いや、せめて私だけでもハロウィンになってこよう。ちょっと待ってて。ハロウィン仕様になってくるね。ちょっと今ね、お口の中がね、コンペットでね、ちょっと痛いの。コンペットはだってさ、舐めてたらギザギザするじゃない。ギザした部分が刺さるの。ないよ。あれ？なんでこんなにないんだ？ないよ。あれ？私のハロウィン。私ハロウィンにもなれないの。今日しかないんだよ。ちょっと本当に。
日できないんだって。あ、ちょっとあれかな。ちょっとずれてる。ちょっとずれてる。よくない。これさ、これどうすればいい？どうすればいい？これだよ、これ。あ、どっか行っちゃった。あら、あら。ぽい。できない。あれ？できない。あれ？あれ？本当にどこ行ったんだよね。去年ハロウィンあ、これか？去年ハロウィンしてさ、この前もハロウィンのやつ使ってさ、こっちかないよね。それがどこか行っちゃって、どこ行ったんだろう。辻さんこんにちは。江戸川さんとなりきんパンダさんいらっしゃいませ。おはようございます。ハロウィンにしたいんだけど、ハロウィンがなくて、今ちょっと、ハロウィン仕様にできてない。もうしょうがない。私だけハロウィンになって、ちょっと大きいね。ちゃんと大きいね。たまにさゆのささんおはよう。江戸川さんこんにちは。こんにちは、こんにちは。なんか違うの、やっぱり。ちょっと違うの。ちょっと変えてくる。ハロウィンなんてなかったんや。ハロウィンなんてなかったんや。何もなかったんや、そんなもの。せっかくハロウィンしたかったん。ハッピーハロウィントリコアトリート。おはようございます。ハッピーハロウィントリコアトリート。いつもの。結局いつものになっちゃった。ハ
ハロウィンどこ行ったんだろう。私のハロウィンどこ行ったんだろう。ちょっと探してくるよ。去年のハロウィン、口の中が痛い。トローチの代わりにコンペイト舐めてたら口の中が痛い。走れるよ風のように月見原を。あ、くしゃみでしょ。あ、なんで今マイクが変なことになってしまった。またクリスマスに飛んでしまっているのか。クリスマスの背景はすぐ出せるんだけど、クリスマスの背景はさっき見つけたんだけどね、なぜか。どこ行っちゃったんだろうね。ちゃんと、よいしょ。ちゃんと背景整理しておきなさいってお話だよね。走れるよ風のように。でもまだクリスマスじゃないからこれを出さない。飲み物当てクイズ着々と私起き始めてるからね。感謝さん、ハロー。ちょっとコンペイトを。ちょっと作業しつつやっていきましょうかね。何をだけど、なんだっけ。おにゃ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 、どこサントリーでないなら朝日の美味しい水じゃないよ。水じゃない。水じゃないってことはつまりそういうことですよ。ないな、あれ。使いこなせない
クリプスタジオ。離れきパンダさんメダルありがとうございます。応援ありがとうございます。あら、びっくりしたわ。寝起きだからびっくりしたわ。サントリーでないなら、あ、それ読んだね。コカ・コーラ創建ビタ違うよ。あ、エピックボーイさん、こんにちは。ウェルカムハロー&ハッピーハロウィン&トリックワトリート。はい、ジャストウォークアップだよ。おはようございます。なんだ今のどこでも鼓膜破壊キット。あれね、なんかね、あるんですけどね。あ、なんだ、ここにあるじゃん、ちょっと待ってね。音量調節できないものだとばかり思ってた。私もびっくりするから、ちょっと下げようね。これで下げる。下がったかな。ちょっと心臓。びっくりだね。アサヒ飲料16茶。違うよ。心臓ちょっと止まった。みんなの鼓膜が。トリートだ。トリコはトリートだね。自分もびっくりした。多分これで治ったはずなんだけど。難しいんだよね。よいしょ。そうなんです。あれどれだ ?10 月限定のやつかな ?10 月のやつ、あ、そう、10月のやつは、あさって、あ、違うな。明日までとなっておりますのでね。いや、本当にありがとうございます。あ、ちなみに、無料のやつもちょっとね、置いてありますのでね。そっちは、ちょっといろいろ得点つけられるようになってたんですけど、ちょっと私の理解力が足りず、頭がぼーっとしてる中で作ったので、ちょっと得点は後々おいおいつけていこうと思いますが、ジャイアンが入っている箱とかびっくりするね。サントリーグリーンだから優しいコーン茶ではないな。ちょっと待ってね。鼻がちょっと、間違えちゃった。鼻がちょっとグズグズなので、ちょっと鼻かんできます。
ただいま。よいしょ。伊藤園健康ミネラル麦茶。違うよ。違うよ。で江戸川さんどうしたの？どうしたの？コカ・コーラやかんの麦茶。鶴瓶さん違うよ。ジングルベールジングルベール鈴が鳴る。鶴瓶さん伊藤園やかんの麦茶じゃないの？サントリーグリーンだから優しい麦茶。サントリー優しい麦茶違うよクリスマスから戻ってきなさい。気分はクリスマスだよ。もうここまで来たらクリスマスだよ。ジングルベールジングルベール鈴が鳴る。走れソリよ風のように。もうさ、パドルの歌が頭にこびりついて離れなくて、元の原曲が思い出せない。ダックさんウェルカムハローハワイよ。ハッピーハロウィン&トリックアトリート。I just woke up. Good morning. Good morning. 真っ赤なお花のトナカイさんはちょっとこのままだとあさっての部位学祭があさってだっけ、明日あさってしあさっての部位学祭が鼻声になってしまう。出演が鼻声になってしまう私。寝起きだからと信じたい。ちょっとあれだな。ちょっとトローチ、明日トローチを追加で確保して、ちょっと多めに買わないといけないね、これね。トローチ舐めながらやるしかないね。いや別に喉痛いわけじゃないんだけどさ。ルルかな、ルルの方かな。熱など鼻にルルが効くの方に。トップバニュー深入り国産6条大麦使用麦茶。麦茶じゃないよ。麦茶じゃないよ。消えたよ消えたよ。
グッドモーニング。あやむさとどうしたの？ホワイザクさん、ホワイ、ファーツハーブンの。サンガリア素晴らしい。マギちゃん、そんなものあるの？素晴らしいね。素晴らしいね。初めて聞いたよ。What's happened, Jack? Yes, yes, what's happened? ヘルシールエバスティ。おしゃれだね。おしゃれなものは飲んでません。What's happened? 悩み聞くよ。お悩み相談室だ。サントリーグリーンだから。サントリーグリーンだから。優しいルイボス。違うよ。一応確認するけど違うよ。どうしたの？どうしたの？伊藤園大江おちゃん、玄米茶。伊藤園大江おちゃん。おー、半分正解だよ。半分正解。50-50。お話聞くよ。よいしょ。I'll listen to your story. 伊藤園大江お茶ぷやびゃペアグリーン。正解だよ、正解だよ。パチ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 。パチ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 。最近正答率上がってきたね。ジャマリさん。ちゃんと配信中に当てられることができてきている。素晴らしいです。水分補給にカフェイン入りを選ぶとは手強い。水分補給、まあそうなんだよね。本当は麦茶とかお湯左右とかの方がいいんだけどさ、薬飲むためにもさ。でも冷たい、寝起きって冷たいもの飲みたくなるじゃない？
で、冷蔵庫にあったのは緑茶しかなかったの。ね、まあやめてよ、やめてよ、そういうことするの。勝手にペン変えるのやめてよ。一体サークさんの目に何があったというのか。私は凍らせたペットボトル、中身はご家庭で入れた玄米茶を10本以上ローテーションで常備しているから、いつでも冷たいのが飲める。凍らせたってことは冷凍庫ってことだよね。まあ余裕あればホットの入れたてのお茶の方を飲むけど、私の冷凍庫にはいちごタルトが常備されておりますので、いちごタルトの方が大事だから、いちごタルト常備しておかないと私は大変なことになってしまうの。冷凍に6、7本凍ったものから冷蔵に移動させてローテーション。あ、そういうこと。半分溶けたようなのをだいたいいつも2本ずつ持ち出して1日2リットル飲まないといけないっていう話だもんね、人は。2リットルって辛いよね、なかなか。今17度あるから、これぐらいだと冷たいドリンクがまだ欲しくなるね。寝起きは特にそうなんだよね。寝起きとかご飯食べるときとか、ご飯食べるときって言っても最近なんか体がご飯を受け付けないのですが、それはどうすればよいでしょうか。あ、くしゃみです。
なんか寝てるときめちゃくちゃ喉が渇いてて割とあっという間に消費し、寝てるだけなのに。乾燥もしてるからね、乾燥。はあ、胃腸が荒れてるんかな。乳酸菌取ってる。うん。毎日薬飲んでる。あいた。成長剤毎日飲んでる。処方されてるやつ。1日1本のヤクルトがおすすめ。うん。ヤクルト1000っていうやつ。ちょっと前に流行ったやつ。ヤクルトがいいのかな。胃腸が荒れてる時ってもしかして食物繊維取っちゃダメ？昨日食物繊維たっぷりの野菜スープ飲んだからね。それで良くなかったのかな。最近クマさん本当に多いからみんな気をつけてね。クマさんと遭遇しないように気をつけてね。クマさん強いから。緑黄色野菜なんか割と消化にいいし、あれじゃなんだろうね。ずっとなんか良くないんだけどね。薬が合わないのかな、また。もしかしたら。さつまいも、ごぼう、こんにゃく、きのこ類は負担がかかるっぽい。昨日食べたスープはね、かぼちゃと人参とね、じゃがいもが入ってた。かぼちゃスープだから。消化にはいいものを食べたはずなんだけど、それでもダメなのかな。どれだけ弱ってるんだね。弱りすぎじゃね、私の体。バランスで頑張ってカロリー
取ってたりするから、それがあれかな、メンバランスに頼りすぎなのかな。難しいね、健康維持って。カフェインもやはりあんまり良くないそうだねカフェインはちょっと許して。お茶、緑茶が好きなんだよ。緑茶が好きなんだよ。カフェインだけちょっと許してもらって。タンパク質は白身魚、鶏ささみ、豆腐などで摂るといいらしい。タンパク質、はんぺんダメかな、はんぺん。白身魚。あれ白身魚？はんぺん、練り物。お豆腐がいいの？お豆腐、鍋の季節だ。多分白はんぺんは大丈夫。はんぺんとかちくわ好きだから、はんぺん焼いて食べるよ。そうするよ。それで解決だよ。魚を食べてる気にもなるし。油が良くないのかな。わわわわわわわ。
ザックさんどうしたんだろうね。ザックさん裏でお話ししてるのかな。どうなんだろう、心配だよ。元気ならいいんだけど。あやむさんとって言ってたから。ドントオーバードイットだよ。無理しないでね。一人で抱え込まないでね。おいしくまるちゃんいらっしゃい。おはようございます。ハッピーハロウィントリックアトリート。まるちゃんにも当たらなかった。私のメンバーシップ宝くじ。333。もふもふハッピーハロウィントリックアトリート。こんにちはまるちゃん。ハロハロ。おにゃおにゃ。よし、水分補給水分補給。
れも書き直したいんだよな。わーわーわー。にゃー。作業配信になってしまった。作業を始めてしまったから作業配信になってしまった。ホワキンさん、ひとりさん、ハローハロー、ハローハロー、ホワキンさん、ハッピーハロウィントリックオアトリート。
エリカさん、ウェルカムハロ。この羊に投票してよかった。サンキューベリーマッチ。ハッピーハロウィントリコアトリート。サンキューユアサポート。ありがとう。ありがとう。メダル部門で2位になりました。パチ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 。2位になれました。ありがとうございます。翻訳してこれ。翻訳というか、進捗のところかな。ファイナルリザルト。ファイナルリザルト、もふもふ。メダルがこれで、投票がこれで、まだイベントは他のイベントは続いていますので、引き続き応援のほどよろしくお願いいたします。There are still other events going on, so please continue to support us. で、最近、羊さん最近どうですかね？お元気ですか？元気じゃないよ。元気じゃないよ。な。My heart is little sad. 私の心はちょっとすさんでいる。なぜ人の心がわからなく、まあそれは当たり前なんだけども、求めすぎなのかもしれない。なんで難しいね。なんで伝えればいいんだ。カオスさんには言ったけど、ポストで。カオスさん、花。なんかちょっと最近ネガティブなんだよね。ネガティブ思考なんだよ。些細な一言一言が刺さってしまうんだよ、すぐ。
そんな気はないとは思うんだけど、そういうなんて言うんだろう、悪い言葉ではないけど、なんとなくなんかね、些細な一言がね、ぐさっとね、そうなんだよ。ちょっとだから自信がない、今ちょっと。自信はもともとないけども、余計になくなってしまって、勝手に悲しくなって。リアルの話、それとか配信のこと、いろいろ。ネット上かな。リアルはそんなにあれだからね。なんかプレイヤーになってから使いづらいね、YouTube。なんか変わったよね、またね。前のに戻してくれたらいいのに、ほんとだよ。いろいろなんか、難しいよ、YouTube さん。いろいろ買いすぎだと思います。そんなこと言っただけされるかな。まあいろいろ最近あったし、そういうのでちょっと疲れちゃってんのかもしれないね。なるほど、きついですね。まあね。ちょっといろいろ考えちゃうんだよね。僕がそんなこと考えたくないね。まあね、私だって考えたくないよ。平穏な日々を送りたいよ。できることなら。もっと自信を持って活動していきたいよ。あなたに私の何がわかるのって、面と向かってはっきり言えるような性格にはなりたいよ。でもこの性格だから私有名なセリフがある。好きなことを見つけてたら、あれは自分を殺させてくらいの意味じゃないので言えばいい難しいよね。立って歩け、前へ進め。ほんまにありっ
ぱな足がついてるじゃないか。そうなんだよ。選んだ道を進む。人生が勝てるのか負けるかものじゃない。選んだ道を進め。それで進んだ者勝ちだってことかな。そうだね、そうだね。自分の人生だから一つ一つちゃんと選んで心地よい生き方をしなさいってことかな。頑張るよ。幸せなことだと思います。幸せ。何をもって幸せな人生というかだね。あなたにとっての幸せって何っていう難しいね。家族が健康でずっと長生きできますように。リスナーさんも元気で幸せでいられますように。世界が平和でありますように。いろいろあるけども、願うことはいろいろあるけども、残酷に見えるかもしれない。だが幸せが他の人は決めるものじゃない。そのまた楽な人生の道だもんね。まあ他の人はアドバイスしかできないもんね。結局はその人のそれぞれの人生だから、その人の物語だからね。あれこれ言っても結局最後はその人が決めなきゃいけないんだよね。難しいけど。
大体だから好きなもの見つけるでもやせ、心を燃やせという意味します、まなちゃん。みんなが幸せでありますように。なんて言うんだろうな。自己犠牲が強いのかな、私は。もしかしたら。私が我慢すればいいことだからとかいろいろ考えちゃうからな。全部燃やせ、光を見たい。光みたい。そして散ってゆく線香花火みたいに。豚の丸焼き食べ物の話になったよ。命の重さだね、豚の丸焼きは。なんかさ、全然違う話になるんだけどさ、動画の広告なんであんなに事細かになっちゃうんだろうね。今日ちょっと手動でやってみたけど、多分後でまた完全アーカイブになった時に4分間隔とかに広告入れられちゃうからさ。すごい手間なんだけど。そしてまた手まりさんのコメントが広告に対して多いってなっちゃうから。なんでだろう。手動にして入れないようにしてるのにね、なんか入っちゃうんだよね。羊さんはさ日本人の道を乗り越えた。いやいや、乗り越えてないです。だから考え方がもう使えないです。私住んだよ、ずっと住んだよ。基本的な性格が済んだからさ。ちょっとわからない。難しいでしょ。生きるって難しいんだよ。たまにやめたくなる。本当に。
疲れた。先のこと、そういうことなんかその日本人じゃない、そんな羊です。まあ羊は羊だけど。動画広告、コマーシャル。メニコマーシャルで。江戸川さん、あまりあれか、ショート動画の方が多いのかな。なんかね、ライブ配信とかしたら、ライブストリーミングした動画じゃないな。ライブストリーミングしてアーカイブになったら、コマーシャルが多くなる。伝われ。確かにね、やっぱり、後から見たときにちょっと多くなる。なぜか。怖い。なんで、七不思議だよ。YouTube 七不思議だよ。知らないでした。大変そう。後で見てみて。すごい頻度だから。すごいスパンで。たくさんの広告が入るようになってるから。江戸川さんのとこもそうかもしれないから、ちゃんと見た方がいいよ。ハッピーハロウィントリックアトリート。ハロウィンって何すればいいんだろう。私は普通に過ごすつもりだけど。YouTube よくボケだもの。広告をたくさん入れて収益を得ようとしている。まるちゃん。ディスコードにほど映画見ましょう。やだ。あ、4人も奇妙な物語そろそろやるんだっけ。それなら見てもいいかな。注文したものがなかなか発送されないので1枚引いてみたら運命の輪の聖地が出た。一応大丈夫そう。解決進展良い流れの暗示。あら。途中でトラックが横転とかしてなければいいけど。東京ゴレポリスって何？やっぱ仮装して街を練り歩く感じ。お菓子を求めてハッピーハロウィンで。
ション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 。サイクロプス1999 1999ハルコザゴブリン。知らない。貞子しか知らない。いや、注文確認中になってるから、そもそも発送作業がされてないんだと思う。あ、じゃあまだなんだ。しばらくかかりそうだね。ヒルコエビルデッド2。全部知らないよ、江戸川さん。貞子しか知らないよ、私は。貞子知ってる？貞子。井戸の中からこんにちは。呪いのビデオ。イービルレッドかな、知らんけど。エビルじゃなかった。だから見ましょう。やだよ。怖いのやだよ。同時視聴とか。ホラー文化足りない。ホラー文化ドーン。ファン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 。ホラー要素足しといたよ。これでどうよ。ただ病んでるだけ。知らない曲じゃない。知らないタイトルばっかりだね。そこでおすすめのゲームがあるんですよ。魔界村って言うんですけど。聞いたことはあるけど、多分アクションゲームはクリアできないと思う。すぐ死のやつでしょ。恐ろしいよ。終わらない気がするよ、それは。少女椿戻り知らないね。よみがえりとかね。ゾンビが湧いてきたりしてハロウィン感満載だよ。今でしょ。
なんだっけ、ほら、ちょっと待って、スイッチそろそろ充電できたはず。ハウス・オブ・ザ・デッドは私できるんだよ。入ってるスイッチに。ただ配信していいかわからない。あとこれ一人じゃ辛い。ハウス・オブ・ザ・デッド。ゾンビゲームですね。緑、ブラックシップ。あなたは今どこで何をしていますか？この空の続く場所にいますか？ホラーだよ。魔界もならないけど、マリオと同じファミコンアーカイブスにあるね。そうなの？いや、でもね、ハロウィン、ホラー感を出すんだったら、ゾンビね、ゾンビ。ハウス・オブ・ザ・デッドってどこのやつだった？スカーレット・ローン。スカーレット・ローン。スイッチ。違う。AI による概要だからな。セガなんだ。うん。サイレントヒルやったことない。リサイレントイビル著作権利用ガイドライン。著作権パートナー機能を使ったの利用は許可されていますね。ストーリーの隠し部分を配信する場合はネタバレありなどの注意表記が必須です。だって。にゃおにゃおにゃ。
ースオブまあ一人じゃできないからやらないけど、一人じゃ絶対クリアできないから、ジョイコンじゃ難しいんだよね。ちゃんと拳銃持たないと。拳銃型のやつ。じゃあそろそろ眠る時間さん、それに電池切りすん。また明日江戸川さん、明日ない。明日ない。明後日もない。しあさってもない。その次もない。ネクストは、4日ですね。多分。あさって違うよ。11月4日だと思うんだよね、多分。3日が何かの日だから。JST。そこで手軽に遊べる赤い村が以下略。またいつかです。V 学祭、VTuber 学園祭に来られる方はその時にお会いできるんですけどね。それ以外の方はちょっと、また来週です。また来週のちょっと月曜日ではないけども、別の日にお会いしましょうになっちゃうね。ではその記された日来るまでに元気であればね、私がみんなディスコードに現れて遠いな。13夜の月見も終わってしまう。遠いね。遠いよ。またね、ともりさん、いつりさん、皆さんまたね、おやしょぽやしょぽやしょぽ。めぼひぼひぼひ。おやしょぽやしょぽやしょぽめ。I hope you have sweet dreams。ハロウィン最後だから、このハロウィン毛玉最後だからね。元気出してよ、羊くん。はい。頑張ります。中にどこかにあるはず。何が一体あるというんだい。生きる力グリーンだからみたいな話。けども、ハロウィンけども、それでもね、次の配信の時には消えちゃってるから、アーカイブからも消えちゃってるからね、残念ながら。なかったことになってるからね、残念なことに。
次は紅葉かな。紅葉かな。もみじかな。おにゃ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 、江戸川さん。おにゃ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 。トリックオアトリートハッピーハロウィン。うにゃうにゃ。パッカーくらいは簡単だから覚えて。パカー、パカー、パカー、パカー。いや、絶対覚えられないって、そんな不思議な呪文は。なかなか覚えられないよ。いろんな言語でトップクラスに簡単な別れの挨拶じゃないかと思う。パカー。パカー。グッバイ。グッバイ。バイバイ。パカー。初めて聞いてる。パカー。
なんか箱を開ける時の音みたいなとか。にゃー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 。もふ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 、まなちゃんもふもふ。とよくないよくない。にゃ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 。
ついでにこの呪い、強制ハンドルかなど諸々が解けるかどうかで1枚引いたら世界の正位置が出た。単独でクレームを入れ続けても無駄だろうけど、仲間を得られれば勝利という感じ。もう署名だよ、署名活動だよ、それは。みんなでクレームを入れれば勝てるってことか。私とてまりさんと他の方々どう思ってらっしゃるんだろうな。見づらいよね、やっぱりね。誰だってなるからね、すぐ。募れば SNS で募ればすぐ集まりそうではあるけど、ハンドルか反対とか広告たくさん入れるなーとか、世界中から不満の声が集まればつべ側も元に戻さざるを得ないってことだろう。なるほどね。戻してください私は戻してほしい。戻してほしいに1票入れますよ、もちろん。にゃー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 。まりさん、さらっと私の直近の健康運をちょっと占っていただきたい。さらっと。そんなに真剣にじゃなくていいので。しかし力が有り余ってるのか強いカードばかりであるの素晴らしい。素晴らしいことです。手まりさんの力が有り余ってるの。健康運だけでいいの？今だって人間関係とかきっと占ってもらっても悪いことしか出ない気がするから、さらっと負担にならないようにちょっと健康運だけよろしくお願いいたします。健康運、仕事運ぐらいはいいかもしれないけどね。不安に思うことがあればこそ占うべきとも思うがじゃあ手まりさんのご負担でなければいつものやつでお願いします。いつものセットでハッピーセット。
ちゃまりさんハッピーセットでスペシャルセット。なんかペン変えたら絵柄変わったな。本来の絵柄がこっちなのか。まあもともとこっち系の絵柄からは入ってたけども、ダイヤモンドの5枚引きね。オッケー、ありがとう。てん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 て
2月のお花って何があるかな。梅椿水仙陣長下老梅。椿はポトッと落ちるイメージがあるな。福寿草水仙菜の花野に咲く花のようにシクラメンパンジービオラスノードロッププリムラクリスマスロード。クリスマスじゃないのにクリスマスローズ。やっぱり梅かな。Another here you seem to be feeling much better. Your voice has lovely tone to it now. It is bedtime. おやすみ、ひとりさん&皆さん。ホアキンさん、スリーピングタイムオーマイガーまた私の体調次第ですが、11月4日以降にお会いしましょう。良い夢を。スリープ時間です。Oh no, oh my god. JST。
しぽやしぽやしぽめハロウィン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 よい月末をHave a great end of the month. Have a weekend しか出てこなかったのよ。おやしゃぽおやしゃぽカスタムスタンプラストデイだからね、今日。ラストデイだから。毛玉。ハロウィン毛玉ラストだから。よろしく、よろしく。おやすみ、おやすみ。後でスケブの料金戻しておかないと。月末までのセールが終わってしまう。
今回皆さんあれかな、メロンブックス様の応援ちゃんとしてくれるかな、どうかな、してくださるのかしら。この前に続いて2回目だからな。あまり無理はさせられないし。何けんパンダさん、ありがとうございます。そのね、一文字だけでもね、私は本当に嬉しいです。強いカードはやたら出るけど結果はやや厳しい。羊さんの月末と今週末の健康運はやや下降気味。もう下降になってるんだ。メンタル面での不安や消極性も健康状態に左右されがち。ここのカードは星の逆位置。星はチャンスにも関わるカード。健康の回復や維持がチャンスをものにするためにも欠かせない。メンタル強化か。メンタル強化が鍵となる。やっぱりそうだよね。健康運今悪いだろうなと思ってるもん。心身の不調がはっきり出ちゃってるからカミカミだし。
信にあまり参加できないから他の形でひつりさんを応援できるのはむしろありがたいです。ありがとうございます。なんてお優しい方なんだな、リケンパンダさん。本当にありがとうございます。そう。いつも支えてくださり本当にありがとうございます。やっぱりね、一人一人の声をね、こうやってね、聞くことができるのは嬉しいですよ。前回のアーカイブは消してしまったんですが、前回の結果本当惜しかったんですよ。あれもバカ、ザッカさん、What's happened? Are you okay? Are you okay じゃないな。Are you okay ダメって言われた。How are you feeling? ザックさん。How are you? にゃ。どうした羊さんの月末と今週末の仕事運は好調なんだ。芸術性を示す杯のエースが正位置で出ているので、その方向性でのお仕事で特に良い結果が得られそうです。ほんと？新しいお仕事来るかな？待ってます待ってます。じゃあ全面的に出していかないといけないね。やっぱり配信画面、お絵かき配信だな、やっぱりね。大丈夫でしたら悲しいだけです。話すのがちょっと難しいのでどう話したらいいのかわかりません。くしゃみ出そう。ちょっと待って。たくさん Feel free to talk to me on Discord too.
to me and everyone。 みんなでお話しして気分をちょっと盛り上げていきましょう。気分を軽く、紛らわして、気を紛らわしていきましょう。昭和さん来ていただきありがとうございます。おはようございます。噛みすぎだよ。おはようございます。作業開始するためご挨拶と高評価ポチリで失礼いたしますね。来ていただきありがとうございます。キラキラさせていただきます。お仕事頑張ってください。頑張れピーもバー。いってらっしゃいませ。ありがとうございます。ハロウィン毛玉出しておきますね。今日で最後のハロウィン毛玉です。ありがとうございます。ありがとう。まだ悲しい気持ちだったら後でそうするけど多分大丈夫だと思う。リアリー、待ってるよ。I'm waiting。エターナル。はなちゃん。ハロー。けども。けどもさんハローってことかな。ハローけども。ハロウィンけどもだよ。ハロウィン。Oh, me too. I'm feeling sad. お揃いだね。羊さんの月末と今週末の原安停止ダウン期。理性を示す剣のキングが聖地で出ているので、出品などお金の管理も落ち着いて行うことが鍵になりそう。ショッピね。ショッピか。気をつけよう。最近ちょっとね、いろいろと自己負担が増えてまいりましたので、気をつけて管理していきたいと思います。
さん、今週も間に合ったか。間に合ったよ。おはようございます。あ、ハッピーハロウィントリックアトリート。毛玉出しておきます。今日最後の毛玉です。ハロウィン毛玉です。ご機嫌あるわしょ。あるわしょかな。そんなに慌ててどうしたの？あー、でもそっか、5時だからか。トリコはトリとしたね。ありがとうございます。なんだっけ、それ。緑のやつ。メンバー8ヶ月、まだ8ヶ月なんだ。もう1年ぐらい経てると思ってて、毎回言ってる気がするけど。キラキラさせていただきます。キラキラ、キラキラ、トリコアトリート。羊さんの月末と今週末の人間関係はやや不調だよね。話の食い違いなどから想定外のトラブルがあるかもしれません。もうあるんですよ。よく話し合うなどして未然に防ぐ必要がありそうです。私はもう諦めてる。ここは運命の輪の逆位置。あ、マイナス飛んじゃった。なるほどね。緑、グリーンチャットでいいのにね。ハッピーハロウィン。明日はたくさん言ってるけども、検診結果を聞きに行かないといけないので配信はありません。なので今月最後の配信となります。なんかオレンジが飛んできた。お菓子がたくさんだ。オーケーさん、ナイスパナイスパナイスパメハロウィンハロウィンありがとうございます。キラキラさせていただきます。キラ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 いちごタルトありがとうございます。プリンも好きだよ。ドーナツも好きだよ。ポンデリングが好きだよ。ポンデリングの黒糖が好きだよ。チョコチップクッキーも好きだよ。コンペイト食べたよ。飴はさっきまでコンペイト食べてたよ。チョコはホワイトチョコが好きだよ。カップケーキも好きだよ。ものによるけど。なんかね、カップケーキメーカーさんによって味違うからね。これっていうのがね、思い出せないんだけど。気分によるけど好きだよ。おせんべいも好きだよ。おかき好きだよ。チーズが入ってるやつ。チーズとアーモンドのやつ好きだよ。ありがとうございます。プリン、牛乳プリンが好きだよ。コーヒーゼリーも好きだけど牛乳プリンも好きだよ。ケーキはもちろん好きだよ。ありがとうございます。トリックはトリート。今なんか弱いな。弱いよ、本当に。いろいろと。泣いて
しまう。嬉しいのに泣いてしまう。嬉しいから泣いてしまうのか。羊さんの幸せと健康を祈ってます。ありがとうございます。そんな優しい言葉をたくさんかけないでください。泣いちゃうので。本当にね、最近本当にもう、私ダメだっていうことばっかりだから。自己肯定感がね、だだ下がりだからね、今ね、本当に。だだ下がりすぎて、本当にもう、応援してくださると本当にもうね、泣いてしまうんですよ。ああ、ここにいていいんだって。続けてていいんだってなっちゃうから。いや、なっていいんだけど、ならないといけないんだけど。じゃあ誠に遺憾ですが、厳しくするか、やりたくないし嫌だけど羊さんがそういうなら仕方ないか。ハロウィンだから、どうぞ、どうぞ。ねえ。羊さんはさえお尻大そぎな人。かっこ羊だよ。はあ。青木さんとはあれだね。この前のことがあったからもうダメだ、嫌われたと思ったもんね。もうダメだ、私青木さんに嫌われた、もう来てくれないんだ、スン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 ってずっとなってた。傷つけてしまった。私のせいで傷つけてしまった。スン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 ってなって。はてなはてなはてな。羊さんの月末と今週末の総合は全体的に不調。やっぱりなんとなくそんな気はしてたんだね。杯の9の逆位置でカード自体に幸福の意味があるので、時には欲張りなくらいの気持ちで臨むことが運気上昇につながるかもしれません。わかった。みんなメロンブックスで投票してください。メロンブックス様のキャンペーン投票してください。よろしくお願いいたします。アンバサダー、お正月のアンバサダーになりたいんです。よろしくお願いいたします。こうですか、手まり先生。欲張りすぎるかな。
最後まで応援するって言ったよ。いやでもねそうなんだけどね、最近ね、いろいろありすぎてなんて言うんだ、なんて言えばいいの、人間不信人間不信っていうのかな、なんて言えばいいんだろう、難しいんだけど、何を信じればいいのか分かんなくなっちゃって、自分自身のこともよく分かんなくなっちゃって、それでちょっともう自分のことがよく分かんなくなってしまって、ってなってたんだよね。今も若干なってるけど、だからこういう皆さんの優しいお言葉はね、本当に今ダバーですよ、ダバー、涙ダバーですよ。仕事の時はとても良かったお仕事待ってますその言葉を待ってましたアンバサダーにしてくださいって頑張ります。アンバサダーにしてもらえるように、皆さんに楽しんでいただけるように配信を頑張ります。楽しい配信を目指して頑張ります。落ち込んでてはいけない。私も今は鳩だけど、元人間だからね、いろいろ先のこととか考えちゃうのよ。でも波はあれど羊さんが一番好きなのは間違いない。また泣かせに来る。はいいろいろあった分ね、やっぱりね、過去の自分に言ってあげたいよね。声をかけてあげたいよ。大丈夫だよって。泣いてしまう。今は苦しくても大丈夫だからって。泣いてしまう。こらえろ。頑張れ。まるちゃん。はい。ねなりくんパンダさんにはこの前ね、過去の話したもんね深いお話をしましたもんね。あの時ね。落ち込んでもいいよ、最終的に笑顔でいてくれたらね。頑張る。
実際になれるかよりもなろうとする挑戦の気持ちが応援したくなるんですよ。ありがとうございます。みんなで私をアイルランド親善大使にのし上げてください。のし上げるって合ってるこれアイルランド親善大使にしてくださいスイスでもいいよ。スイスはスイスで好きだから。スウェーデンとかフィンランドとか。羊さんはもっと人を頼ってもいいと思うのよ。ディスコとかもあるしね。一人で考えすぎなくていいよ。任せられることはだけどね。いろいろ考えちゃうんだよね、やっぱり。他の人に負担かけたくないっていうのもあるし、迷惑になってしまうのは嫌だし、そうなると自分で一人で耐えてた方がいいんじゃないかとかいろいろ考えちゃって、でも一人で考えてたらやっぱり落ち込んじゃうし、ネガティブになっちゃうし、悪循環。難しいんだよね、生きるって。アイルランドはどこから出てきた？羊がいっぱいいる深いお話は去年私が救急車で運ばれた時の話です青木さんは知ってるでしょ。知ってるでしょあの時の話をしただけです。生死をさまよった話ね。羊といたらニュージーランドとかのイメージだけど、いいんだよ、アイルランドでほら羊毛はオーストラリアが世界一かじゃあどこかの国でアイルランド、希望としては第1希望アイルランド、第2希望ニュージーランド、第3希望オーストラリアそれぐらいでいきましょう、グローバルに。あてまりさん、タロットありがとうございます。むしろ負担かけようとしてる側ですが、何かそんなことないですよ。いろいろ難しいと思うけど、頼れたらにゃおま、違う、2馬車のように動くけどねダメだよ、そんなに働きすぎなんだよ、青木さんは。深いというかヤバいお話だったいや、そんな深い話だよ、あれは。深い話だよ。深い話だよ。やばくない。やばいっちゃやばいけど危ない話、危ない。本当にあの時は本当に死ぬかと思ったよ。助けて、苦しい、助けて、誰か助けて。トップさん、こんにちは、ウェルカム、ハロー、ハワイ、ハッピーハロウィン&トリックアトリート。よーん。ハッピーハロウィントリックアトリート。毛玉出しとくね。毛玉。それにしても私のハロウィンの背景どこ行っちゃったんだろう。なくなっちゃった。捨てたかな。
と占わないと運命の輪みたいな強いカードが暴れるらしい。そうなの？そういうものなの？早く占えってそういうことなの。タロットカードが意志を持つのかな。羊さんは私の生きる希望。重い話。そのままでいてください、ぜひとも。私のメンタルクリニック、セカンドオピニオン的な存在でいてください。今の先生あまり役に立たないから配信に来てくださっている方々皆さん先生なんですよね。配信することによってメンタルを安定させているところあるからね、私。まあ時と場合によりますけど。私そんな立ち位置だったのか。そうだよ、メンタルクリニックバトだよ。メンタルとあれだね、もう病院の先生みたいな感じだよね。ちゃんとこれ食べなさい、あれ食べなさい、褒めてあげるから無理しなくていいんだよ。みんなそうだよ、本当に。感謝しかないんだから。注射はちょっとやめていただいて注射は私嫌いよ。何度も失敗されるので、失敗される運命にあるので。あ、でもこの前はうまかったな。この前の人すごいうまかった。1回で終わらせてくれた。あまり見えない、いつもね、見えないですねとかね、針刺してその場でグリグリされることが多いんですけど、やめてくださいって、そういうことが多いんだけど、この前の先生だったのかな、看護師さんはすごいうまかった。羊の鳴き声を聞いてください。めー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 、羊の不調が聞こえるって。どちらかというと保護者みたいだな介護かもしれない介護されてるのかもしれない私。注射は当たり外れありますね。そうなんですよね。人によるんですよね。本当に腕が動かなくなった時はどうしようかと思ってるわね仕事もできないしさ、文字も書けないしさ、本当に冷やしてももう全然痛みが収まらなくて、変なところつつかれたっぽくて、ずっとあざが消えなくて、労災じゃないわ、クレーム入ったよ。
その病院の方、病院のところに。介護でも何でもいいんだ介護でもいいんだ。羊さんのためになるならね、ありがとうございます。でも青木さん聞いて、最近私スープすら飲めなくなっちゃったスープでなんかね、お腹壊してしまう、なんて言うんだろう、体調が悪くなってしまう。最近スープでさえもどうしようね。もう食べられるものがなくなってきた。口に入れられるものなくなってきた。どうしよう。そういえば今週更新された仮面ライダーブラック東映特撮チャンネル5話の敵がヤギ怪人だった。ヤギはなんかあれだよね、悪役になりがちな気がする。羊は仲間だよ。羊は仲間だよ。安心してください。羊は仲間です。寒暖差とかじゃなく食べ物の問題なのかな。なんだろうね。寒暖差、朝寒いから温かいスープを飲んでほっとしたら、その後お腹痛くなったりする。寒暖差なのかな。寒いところで体が冷えてる時にいきなり温かいもの入れたらダメなのかな。逆はありそうだけど、温かいものって大丈夫じゃないの？ダメなの？びっくりするのかな。そうなのかな。心配でしかないでもできることはない。大丈夫、生きる目バランスで生きるから大丈夫。今目バランスでどうにかしてるから大丈夫。私の命のもと、目バランス。前みたいに配信途中でちょっと無理かも、ちょっと休むねっていうのはないから、4時間5時間おきぐらいにちゃんと薬飲めばとりあえず倒れることはないから、多分まだ大丈夫。単純に冷えたんじゃない？冷えたのかな？隙間風にやられてるのかな？キンキンに冷えた飲み物を一気に飲むとお腹壊すのと一緒。そうなの？逆もあるの？あったかいもの入れちゃダメなの？私は羊さんには甘いどういうことだじゃあ、わかった。これからは朝起きて寒いからといってすぐにスープを飲まずに、北海道をお腹に貼ってお腹を温めてからあったかいスープを飲む。それでいこう。その作戦でやってみよう。効果があるかはわからないけど。あるといいけどな。
笹分けようか。笹は絶対お腹に良くないよ。食物繊維消化に悪い、絶対悪いからダメです。笹はダメです。またお腹壊しちゃう。成金パンダさんの主食は笹だった笹が出てくるとは思わなかった。笹やけどするほど暑いじゃなければ温かいものはいいと思うけど、ね、なんかね、むしろぬるくなっちゃう。なんか猫舌だからちょっと冷やそうと思ってちょっと待つとやっぱり気温が低いからすぐ冷めちゃうんだよね。だから飲み頃を過ぎてしまってぬるいスープを飲んでいる。それのせいなのか。あと食べ物自体の温度にもかかわらず体を温める食材ってのも、この前生姜のやつ飲んだんだけどダメだったんだよね。美味しかったんだけど案の定やっぱりその後お腹壊してお腹痛いよってずっと言ってたの。羊さんの配信は見ていると幸せなんだけど、なぜかたまに産地が削られるんだよな。産地って何？産地直送。検索します知らない言葉検索します。産地って何？産地教えて Google 先生。産地とは本来は TRPG クトゥルフの呼び声に登場する小気度を表すパラメーターですが、現在では精神力や小気度を意味するネットスラングとして使われています。精神的ショックを受けるような出来事に対して正気を保てるかどうかを示すものです。日常生活で精神的にショックを受けたり私ショックを与えてるのか。正気を失いそうになったりする状況を表す際に使われます青木さん生きて気にしないでそんな気にしないで。私の言葉に一憂しないで。そんなストレス抱えないで。最近笹にも飽きてきちゃった笹ってどうやって食べられるんだろう。笹団子とかかな。いやお団子私食べられないからな。いや食べられるんだけども、みたらし団子ならいいんだけども、あんこが少し苦手なので、例えば赤福とかのあんこはあんこだけ取り除いてお餅だけ食べるとかね。ものすごくあんこを少なくして食べるとかね。そういう食べ方しかしないからね、あんこは。抹茶とならいけるんだけど、何度も言ってるけど、お抹茶とならいけるんだけどね。消化器科は言ってはないんだけど、かかりつけの先生に成長剤は処方されてもらっ
処方してもらっている。私は羊さんが全てだからね。じゃあ青木さんも羊になろうよ。羊になっちゃおうよ。一緒に羊になっちゃおうよ。親善大使目指そうよ。一緒に。丸かじり。笹は、あれ笹って毒なかったっけ？気のせい？あれ笹とか竹とか。毒ないのかな？タケノコならいいけど。笹って食べるとこある。あれかな？メンマみたいにして食べるのかな？タケノコみたいに。メンマみたいにして。柔らかく煮て食べるのかな？にゃ。新潟が有名だけど山形でも笹団子作るらしい。そうなんだ。最近東北の方、熊さんたくさんいるよね、熊さん。私のとこにもたくさんいるけど、東北とか北海道とか熊さんがたくさん出てさ、昨日おととい岩手だっけ？岩手どこかの大学の校内に熊さん入ったってニュースになってたよ。皆さんお気をつけくださいね、本当に熊さんに。お外のお犬様が連れてかれちゃったっていうのも見たし、あーってなって、お犬様、そんな、ワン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 言ってたけど、かわいそうに。お気をつけくださいね。お外でお犬様、お猫様とか、おうさぎ様とか、飼われている方は、ちゃんと、ちょっと室内にね、避難させてあげてくださいね。羊もね。羊もだよ。ヤギもだよ。過敏性腸炎かもね。またあれかな。去年みたいにウイルスかかったかな、なんか私。ウイルス感染してんのかな。私は去年それプラス薬の副作用のダブルパンチで死にかけてるから。あと青森にも紐で縛らない笹餅っていうの、草餅みたいなもの？よもぎ団子とかそんな感じかな。笹餅。味の想像がつかないよ。笹イコール草の味っていうイメージしかない。笹餅食べたことないかも。ある意味でも羊だよ。羊バト。キメラだ。あと、羊に羽が生えたやつだ。ユニコーンの親戚かな。毒はないんだ、笹。あったら食品に使わないよ。いや、毒抜きとかしてるかもしれないじゃん。クマ怖いね。そうなんだよ。クマさん怖いんだよ。私も襲われないようにしないと、クマさん。もうさ、森のクマさんじゃなくてさ、市街地のクマさんだよね。市街地のクマさん。町のクマさん。その辺のクマさんね。羊さんも気をつけてね。はい。外に出るときは気をつけます。明日です。明日気をつけます。あと長野県に笹寿司っていうのがある。あんこを食べない羊さんには笹寿司の方が向いてるかも。お寿司じゃないの？それお寿司じゃないの？お餅？お寿司？食べ物としてはどの分類なんだ？お寿司？寿司かな？お餅じゃない。
こ団子じゃない？あれ、私痩せだからアウトじゃね？食べられないで気をつけて気をつけて。パクって食べられちゃうよ。いや、餅自体に練り込むんじゃなく、笹で包んでるだけ。餅自体に練り込むんじゃなくて、笹で包んでいる笹餅。つまりそれは、あんころ餅ってこと？おまんじゅう餅。白いお餅の中に、あれでしょ？いちご大福、大福だ、大福。大福が笹で包まれているって感じかな。いらない。いらない。いらない。よもぎ餅みたいに練り込まれているのは食べたいけど。おまんじゅうはいらないです。ただのおまんじゅうはいらないです。目バランスいる。目バランスまだある。まだある。数本ある。数本はある。目バランスの代わりに何かカロリー取れそうなものないのかな？ちょっと探してみ。お寿司で合ってるの。岐阜の何そば？そばそばなんて一言も書いてない。ほにゃにゃ寿司のほにゃにゃを笹に変えたような感じだと思う。ほにゃにゃ。何ばそれ。何ばって読むの？Google 先生。何ばって言ったら虫歯しか出てこないよ。ほうのき。ほうばって読むの？ほうば。まあ、鳩が1羽いないところで。いや、大事だよ、鳩大事だよ。メンタルバト大事だよ。笹にもいろいろあるんだな。笹も、あれかな。日本の笹と、海外の笹とかもあるのかな。笹の旬っていつなんだろう？笹ってなんとなくイメージ的に5月から7月とかそのあたりのイメージ。青々とした葉っぱ。七夕。数本足らなくね？足らないかな。いや、だって目バランス1日3本で生きていけると思う？どう思う？目バランスってどうだっけ？ちょっと待って、ここにある。ちょっと1日何本飲んでいいんだろう。よいしょ。なんかさ、ミニの目バランスとそうじゃない目バランスがあって、何が違うのかよくわかんないんだけど、容量は一緒だから。目バランス、目バランスは食事として摂取すべき栄養素がバランスよく含まれている総合栄養食品です。通常の食事で十分な栄養を取ることができない方や低栄養の方の栄養補給に適しています。そこはいいです。そこはいいです。そう、これね。医師、管理栄養士、薬剤師等の専門家の指導に基づいて使用してくださいっていうのが最初に書いてあったことに気づいて、最初飲み始めるときにちゃんと言ったんだよ、先生に。そしたらさ、飲める。口に入れられるものは入れた方がいいんじゃないですかねみたいな軽い感じで言われた。今思い出した。
なんだろうこれ。1日何本。多く摂取することによって疾病が治癒するものではありません。それは重々承知の上です。何本飲んでいいんだろう。教えて、Google 先生。1日何本まで。これ最初に AI さんの考えが出てくるから。メンバランスは1日3本。1日あたり3本を目安に摂取してください。これを超える多量摂取は疾病の治癒や、健康増進につながるものではなく、健康を損なう可能性があるため、目安量を守ることが重要です。3本。1日3本。でもね、ちょっとね、思ってることがあって、甘味料でスクラロースが使われているじゃない。スクラロース。そういう甘味料系が悪さしてる可能性もあるなっていうのに、ちょっと思ってるんだよね、最近。また補充も追加待ってます。遅れるもので。大丈夫です。随時ね、私ね、これいいかもって思ったもの、その時に食べたくなったものはね、なんか追加しちゃう傾向があるので。この人また追加してるよ、もうしょうがないなってなっちゃう。朴葉なんだ。虫歯。朴葉。もう全部葉っぱは草の味としかイメージがね、結びつかない。まあ、メンタル毛玉。もうたくさんいるから、急に減らる。メンタル毛玉。メンタルバトはいないじゃない。メンタルバトは一匹。一羽しかいないじゃない。笹は冬でも緑を保つことから年中手に入りやすい緑の葉としていろんな地域の郷土料理に使われるものと思われる。そういうこと？竹は茶色くなるからダメなのかな。富山県の有名なマスの寿司にも使われたりするんだ。笹の葉。そうなんだ。お寿司に結構使われるんだ。お寿司の下に敷かれているイメージはちょっとある。朴葉ってどこに生えてるんだろう。山の中かな。笹ってさ、竹と笹ってさ、パッと見たときに違いわかるか？わかるな。笹の方がシュッとしてるもんね。竹はドーンだもんね。竹と笹の違いを教えて。七夕といえば欠かせないのが笹。笹の葉からですが、竹を飾る場合も多いのではないでしょうか。そうなの？そもそも竹と笹の違いはなんとなく違いはわかるけども、よくよく考えるということで、詳しく説明していきたいと思います。
植物学上は同じ分類で稲目、イネ科、竹、赤に属する植物となります。成長すると茎が基質化、木質化して組織が硬くなる木の特徴を持っていますが、一度太さが成長しきるとそこからは成長しないという草の特徴も持っており、草なのか木なのか植物学的な定義でも未だに明瞭にはなっておりません。なんということだ。では植物学的に竹と笹をどう区別しているのでしょうか。それは成長するとタケノコの皮が落ちるのが竹、残って茎を包むのが笹という違いだそうです。タケノコの皮が落ちる。残って茎を包む。ピンとこないな。茎の節に皮が残ってたら笹なんだって。タケノコの皮が節目のところから完全に落ちてたら竹なんだって。節目のところに葉っぱ皮が残ってたら笹なんだって。あと葉っぱの竹の葉脈は格子状なのに対して笹の葉脈は平行に伸びています。また茎の節目から出る枝の本数にも違いがあり、竹の場合は2本、笹の場合は5本程度出ています。そうなんだ。花も咲くんだって。竹の花は120年周期。笹の花は60年周期で咲くと言われています。だって。下手したら竹の花見られない可能性あるんだ。120年周期だから。じゃあ結局七夕にはどっちを飾ればいいの？どっちがいいの？どっちでも問題ないって。適当だな。たくさんあれだね。短冊を飾りたい場合は笹がいいんだね。きっと。そんなに願い事ないよっていう人は竹でいいんだ。なるほどね。竹で有名なのは駅弁の始まりと言われるおむすびを竹の皮で包んで、あれそうなんだ。あれ竹なんだ。確か駅弁としての発祥は栃木県だったか。おむすびコロリのやつだね。茶色いやつ。笹竹だと思ってた私は所詮派と。笹が竹になる。違うよ。竹はタケノコからになるんだよ。じゃあ笹の子もあるってこと？笹の子もあるってことじゃないのこれ。タケノコじゃなくて笹の子っていう食べ物。笹の子。ある。本当に？笹の子はあるけどタケノコとあんまり変わんないような気がするな。笹も奥が深いね。笹と竹奥が深いね。なんか何かとか何目とかさ難しいね。
竹はイネ科だけど例外として、基本じゃない。基本ちょっと待って。そこで開業されるとパッと出てこない。肝ととして扱われるのが一般的。笹は何？草本？人の名前みたい。まねちゃんまねちゃん。草、笹、竹違うよ。タケノコが竹になって笹の子が笹になるんだってあれじゃあさ、私の実家に竹生えてるんだけど、竹だよね、あれ竹だよねちょっと怪しくなってきたな。タケノコ食べてると思ったけど、もしかしたら笹食べてる可能性あるな、私。笹の子。ちょっと、今度帰った時にちゃんと見てみよう。これは笹なのか、竹なのかって。もしかしたら笹食べてる可能性あるよ、本当に。みんなももしかしたらタケノコじゃなくて笹の子食べてる可能性あるよ。筑前煮とかで。木と草の違いみたいな感じ。木本総本というそうなんだ。木本草本じゃなかった。笹の子って呼び方がある、または呼ばれている地域があるだけ。そうなの？それとも竹でもうわかんないよ。タケノコわかんないよ、私。じゃあタケノコでいいのかな？笹の子竹と笹がもう私にはわかんないよ。じゃあわかった。葉っぱ見ればいいんだ。葉っぱ。もう花は待ってられないから。そんな120年とか60年とか待ってられないから。葉っぱ見るわ、葉っぱ。どういう葉っぱしてるか。葉っぱの葉脈。今葉っぱあるかな？2日は笹持っていくか。いらないよいらないし、多分止められるよ、それはちょっとそれ持ち込み禁止なんでってなるから。あれ、確かプレゼントとかもその場では受け付けてもらえないもんね部が草よ。笹は草だから芽が出てきたところで食べるタケノコほどの量があるわけじゃないじゃんか。いや。タケノコ、太さ違うのかな、もしかして。竹と笹。太さ。竹と笹の太さ違うのかな。竹は太いものが多く、笹は細いものが多い。そんなに細かった。でも、たくさん出てきた。竹の種類たくさん出てきた。孟宗竹、真竹、矢竹。大きさだけでは決まらないんだって。大きさを基準に区別することが多いですが、名前に竹がついていても笹に分類されるものやその逆もあります。わからない。また新しいの出てきた。メダケってやつメダカみたいな名前のやつ。メダケ。これこそあれだよ。分類上は笹ですが、細い竹のように見えますとかだ。わかんないよ。
全然わかんないよ。美味しければよしだよね。うん。たけのこ、笹の子。美味しければよし。たけのこ好きだよ。うん。たけのこ煮たやつ好きだよ、私。うん。笹は草だから芽が出てきたところで食べるたけのこほどの量がある。あれそれさっき読んだかな。羊さんに笹を持っていくぞ。そして保健所へ。くるぽーくるぽー。持って入れるサイズの笹。葉っぱだけかな。いやでもその場でちゃんと見れるかな私。モニター越しで。この葉脈は笹ですね。竹ですね。いやもう探すの大変でしょ。2日までに。いや目を閉じて食べたら同じかな。そうだよ。味付けだもん。すべては味付け次第だもん。アク抜きしてそのまま食べてもきっと変わらない。きっと変わらない。同じだと思う。まねちゃん。竹と笹と。難しいね。奥が深かったわ。あれは家を建てた時にさ、厄払いする時のあれって、笹竹神主さんみたいな人がさ、バサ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 ってするやつ。あれ違うのかな。笹でも竹でもないのかな、もしかして。なんだっけ。なんかちょっと待って、違うな。違う、なんか名前があったはず。厄落とし、そう、厄落としのやつ。榊違う、柊だったっけあれ。榊かな。バサバサってするやつ。榊だわ。椿科の常緑樹。そうだよね。この葉っぱあれだ。この葉っぱなんだ、なんて言えばいいんだ。あれはなんて言えばいいんだ。送り人するときに使った送り人。なんて言うんだろうな。なんて言えばいいんだろうな。送り人。なんて、お見送りするときに使った、ナムナムするときに使ったこれ。そうなんだよ。さて、私を判別できるかな。一般オタクのふりしていく。鳩、どこかに鳩つけて、鳩の羽とか、笹でもいいけど。
そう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 。玉串、玉串。そうそうそう、玉串、玉串。私の身内が、そうなんだよね。神主様で、うん。ちょっとね、関係があるんですよ。実は。今はちょっとやってない気がするけど。サム初見のようなムーブは得意。じゃあ、初見ムーブしてる人は全部、皆さん青木さんに。青木さん、青木さん、青木さん、また青木さん。そんなに来ていただけると嬉しいんだけどね。おにゃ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 。6時になってしまう。気づいたらこんな時間だ。よいしょ。ちょっと竹と笹の違いについて語ってしまった。よし。じゃあ、皆さん、あれ毛玉に悔いはないでしょうか。ハロウィン毛玉に悔いはないでしょうか。まあ実際見た目良くないから名乗るのが恥ずい。いいんだよ、名乗らなくて。うん。大丈夫。楽しんでもらえれば一番嬉しい。うん。ただ私は右と左を間違える可能性があるので。だってモニター逆なんだもん。うん。祭ってるからな。タペストリー。毛玉。もう今日で終わりだからね。はい、ハロウィンね。本当は明日、明後日まで毛玉なんだけど、うん。もう次配信できるのがおそらく4日になってしまうので、3日は何かの日だから。何の日 ?3 日って。なんか祝日だったような気がするんだけど。何の日？文化の日だって。ハロウィンは明日だとまさか今日でもう入れ替えるんじゃなかろうな。いや、今日はね、多分入れ替えない。多分4日の午前中に、入れ替えなきゃって思って多分入れ替える。そうすると不思議なことにアーカイブのこのハロウィン毛玉はみんないなくなる。残念でした。コメントもそう。コメントも全部。コメントで使われているハロウィン毛玉もいなくなる。謎の空白が残る。文化の日。文化の日って何すればいいんだろう。自由と平和を愛し、文化を進めることであり、美術館などの文化施設が無料になることもあります。そうなんだ。文化の日以外にもいいみかんの日、レコードの日など様々な記念日が制定されています。アロマの日、ハンカチーフの日、いいみかんの日、漫画の日。みかんがいいな。みかん好きだよ。おつしぽ。明日気をつけてね。クマに気をつけます。何かあった時は
2日に現れないと思ってください。今日も可愛かった。ありがとうございます。ハッピーハロウィントリコトリート。はい、よいしょ。ということでね、皆様。私が起きるのが遅かったのかな。あんまり長時間じゃなかったですが。途中ちょっと作業もしてしまいましたが。来ていただきありがとうございました。また来月お会いしましょう。それでは、Thank you for coming to this streaming and please come visit us again. See you next month. はい。よいしょ。おつしぽつしぽつし分名ハロウィンハロウィンということで、良いハロウィンをお過ごしください。はい。今日は楽しそうな羊さんが見えたからよく眠れそうです。ありがとうございます。皆さん、メロンブックス様のアンバサダーキャンペーン、ぜひご投票お願いいたします。応援のほどよろしくお願いいたします。それでは皆様、またね。バイバイ。